だんだんだやってきました海に。はい、皆さんこんにちは。今日も元気にハッピーライフ。今日はね、今週末から海来ていいことになったのでビーチ来てます。やったー、嬉しい。で、今日初めて来たんだけど、なんとなんと、もうすでに水着を着てビーチ楽しんでる人いっぱいいる。今までね、ビーチとか公園閉まってたんだけど、ようやく今週末からビーチ来ていいことになったんで早速来てみました。見えるかな、後ろ。結構みんなもね、遊びに来てるみたいで、もう早速水着とか着て遊んでる人もいます。今日の気温27度くらいかな。ね、お水はまだ冷たいと思うけど、今まで家にこもってたみんな、ストレス発散のためにビーチ来てます。イエーイ。ちょっとじゃあこれからね、桟橋の方を歩いて180度水平線見てみたいと思います。みんなカーブ見える？どうですか、地球は平面ですか？それとも球体ですか？またちょっと都市伝説入ってきちゃった。まだ5月だけどね、やっぱりビーチ楽しい。すっごい潮風が美味しいです。見える？後ろ、今このね、桟橋のとこ歩いてます。最近ハッピー記念日撮ってます。ボートで遊んでる人もいる。はい、ここからね、ビーチ見えます。じゃじゃーん、ズーム。みんな楽しそうに遊んでる。はい、それでこの今私が来てるビーチ、ここね、市民ビーチなんですね。で、アメリカにはこうやって市民のためだけに、市民のお金で作られたビーチっていうのがあって、通常だったらまあ市民以外にも特別料金を払えばこのビーチ来ていいんですけれども、今回はね、まだコロちゃん騒動で大変なので、今は市民にだけ一般開放されてます。特別なね、市民専用のなんか許可証みたいのを持っていればこのビーチ来ていいことになってます。アメリカって結構そういうなんか自治体がすごく自立しているので、市民専用の公園、市民専用のビーチ、そういうのがね、結構あるんですよ。で、一応町の人たちも自分の町のビーチだからって汚さないようにしたりね、自然を破壊しないようにしたり、すごい気をつけてます。で、ここのビーチは夏になるとカニやカブトカニとかね、いろんなね、海洋生物がね、見れるんですよ。あと日本の日本名はホウボウって言われてるお魚。まだね、水は冷たいからちょっと泳げる感じではないけど、もうね、夏を待ちきれず、市民たちはこうやってビーチに繰り出して楽しんでます。だいたいここら辺までは
を集めてます。ビーチの砂はもうなんか海で洗われて浄化された砂なのですごいね、いいですよ。おすすめ。皆さんもね、ビーチが近くにある人はぜひビーチの砂活用してみてください。はい、じゃあ今日はね、せっかくだから今までやったことないシリーズの第2弾、ビーチで子供用のようにはしゃぎまくるやっていきたいと思います。はい、子供のようにはしゃぎ回ったら疲れました。だけどやっぱり楽しかった。周りの人は大丈夫、全然気にしてません。アメリカ人寛大だから。はい、じゃあね、今日はビーチ解禁お祝いとしてビーチからお届けしました。よかったなっていう人は LINE ボタン、それから別にチャンネル登録お願いします。じゃあまたねー。